僕は紫雲院空優也の友達だ。君に優也を正気に戻してもらいたいんだ。頼んだよ。今の優也は相当ヤバい状態ってことか。どうやったら優也を正気に戻せるかは分からねえが、その思いちゃんと引き継ぐぜ。俺も優也のダチだからな。次回遊戯王アーク5雷鳴の一撃、お楽しみはこれからだ。この番組はコナミとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。